どうも単独歩行者です。サムネイルからすでに香ばしい匂いがしていると思いますが、大型に乗ってない人ってなぜ大型に乗らないのですか。さあ見てくれ、この大型バイクの世界へようこそ。楽しみではない。これはもう一つの言い方だ。大型バイクに乗るということはただ単に速く走るということだ。風をというかエンジンの駆動から一体感じる。うるせえ、好きなバイクに乗れ。冒頭からおふざけが過ぎました。先日の動画でも話題にしましたが、バイクブームが終わりました。現在でもまだまだバイクに乗るぜと思っている人は本当にバイクが好きなのだと思います。そのような人であれば初対面のおじさんに大型バイクの良さを力説されずとも乗りたければ乗るし、そうでなければ乗らないと思うのですが、買って後悔したくない人もいると思うので、どのような人だと楽しめるかを整理してみます。大前提ですが、バイクに使えるお金に余裕がない場合など、無理して大型バイクに乗る必要はないですし、無理して購入しても長続きしないと思うので、ある程度余裕がある前提で話します。大型バイクに乗ったら宝くじが当たりましたのようなスピリチュアルな効果はありません。それはさておき、まず大型バイクに乗るといっても、大型免許を持っていないのと大型バイクを持っていないのの2段階あると思います。大型免許に関してはお金に余裕があって教習所に空いてなければデメリットはないので取っておいても良いと思います。今は乗りたい大型バイクがないという人でも、乗りたい大型バイクが出た時にすぐ乗れるので、いつかは大型に乗ろうかなと思っているのであれば、先に免許を取ってしまうのはありですね。ここまでは免許の話でしたが、ここからが大型バイクの向き不向きの話です。まずバイクそのものが好きな人や心をつかまれたバイクを購入する人は大型バイクを買っても後悔がないと思います。逆に皆出のマス2が好きで乗っているなど、バイクに乗るというシチュエーションが好きな人にとっては大型バイクは向いてないかもしれません。なぜなら大型バイクに乗ったからといってマス2の楽しさが2倍になるわけではない上に、多くの小型中型バイクに比べて重く燃費も悪く暑いなど扱いが大変なシーンが増えるからです。ツーリング仲間が皆大型でついていくのが大変だというようなケースでないのであれば、わざわざ大型バイクに乗る必要はないかもしれません。次に保管場所が広く取り回しの必要がほぼないような場合は純粋に走ることを楽しめるので、大型バイクを買っても苦労しないと思います。逆に何度も切り返しをしないと乗れないような場合は購入は避けた方がいいかもしれません。これは大型バイクに限ったことではないですが、やはり小型中型に比べて重いバイクが多いので、こういった小さなストレスの積み重ねが後悔につながるかもしれません。最後は身も蓋もないですが、お金に余裕がある場合に購入するのが良いと思います。大型バイクは高性能なものが多いですが、高性能なものは油種が廃屋だったり消耗品や壊れた時の修理費も高いです。ちょっとしたカスタムをするのもパーツが高かったりと何かとお金がかかるので、余裕がある人かバイクと心中するつもりの猛者でなければ購入はおすすめしません。と本日はこんな感じで大型バイクに向いている人向いていない人について話してみました。ここまで話しましたが、大型バイク絶対乗ると思っている人はこんな動画を見ずとも買うのでしょうし、たとえ後悔したとしてもそれが悪いこととは私は思いません。中型バイクで十分にバイクライフを楽しめている人も向いているケースに入っているのであれば、一度経験してみても良いかもしれません。また動画も上げますのでチャンネル登録していただけると嬉しいです。大型はいいぞ。